こんにちは。日本学術書道会の田村喜山です。今日も担当者の茶掛けの前後辞典から前後を選び、その解説文を読んでから後でその前後を半紙に筆で書いています。今日の言葉は、鶴は銀図、千年の松です。鶴は各樹千載といって千年生きるとされ、長寿の例えに惹かれます。千年の松はその樹齢が長いことを意味し、千年の寿命を持つ鶴にふさわしい住処であります。鶴が千年の松に宿り、泣く優美で厳かな情景はまさに修行僧の悟りの妙境であります。それでは今から鶴は銀図、千年の松を書いています。最後までご覧いただきありがとうございました。